私の方からはとりわけ、ございません。昨日の役員会も今日の参議院の常任役員会も大きな課題というのはございませんで、国会対応を中心でございます。国会の対応についてはまあ、衆議院側先週ですか、若干その会期延長問題等でガタガタしましたけれども、いずれにしても重要な法案も含めて会期内に成立をさせると、まあ、そういう方向で意思統一ができましたので、私どもも参議院側の選議の案件、そして衆議院側から送付されてくる案件、できるだけ早期に審議をして、法案を成立をさせ、会期内に、ほぼすべての法案を成立をさせて参議院選挙に臨んでまいりたいというふうに思っております。まあ、5月29日ぐらいから連休に入ると、まあ、こういうこともございますが、私どもとしてはできるだけ、有効に、日程を連休前後も使わせていただいて、国民生活に関する法案を早急に挙げてまいりたいというふうに思っております。以上です。